はい、マスオ TV とフランセ美容室武藤です。はい、ということで今回もまた来ちゃいました。フランセ美容室さん、よろしくお願いします。はい、ということでね、いつも通り今日も美容師さんにお任せで髪の毛を切ってもらおうということで、はい、はい、来たんですが、だいぶ僕髪の毛伸びましたよね、これね。伸びましたね。こんなに空いたのはもしかして初めてに近いぐらい、なんか1ヶ月半から2ヶ月ぐらいの間ぐらいですねが空いていて、一応ここ刈り上げだったんですけど、もう普通にもう伸びちゃってますよね。伸びちゃってますね。はい、ということで今回もね、あのお任せで切っていただくんですが、まあね、お任せといっても前回ですね、まあこういう髪型にしていきましょうっていうのがね、確かありましたよね。え、はい、どんな感じでした？アシンメトリーを、はい、左右非対称ってやつですね。そうです、日本語で言うと。はい、はい、ということで、なんかこっち短めでこっち長めにちょっとしてたんで、はい、それがね今回完成するということで、はい、やっていきたいと、はい、やっていただきたいと思います。はい、はい、髪の色も変えれみたいです。うん、僕はねここバリカンでねグイーってね、ここだけ髪の毛切るとかしないんで、はいはい、じゃあ切っていただきたいと思います。よろしくお願いします。はい、ということで今回も刈り上げていきます。このね、横の部分がね、非常に髪の毛が伸びた時にね分かりやすいんですけど、またここ短くなっていきますね。そして皆さん、今日のマスオは寝起きでお届けしております。顔むくんでるっていうかね、寝起きの顔ですこれ。朝から来ております。はい、ということでカット、カラー、そしてセット終了しました。お疲れ様です。はい、ということで今回ね、アシメトリーということで、まあこっちから見たらね、皆さんとってもね、なんかあれ、少しカットしただけじゃんっていう風にね見えるかもしれないんですが、こっち側はまた違うんですよ。はい、ということで、じゃあちょっと髪型見ていただきましょう。こんな感じです。ちなみに今回はどんなテーマでこの髪型はされたんですか？アシンメトリーの完成形ですね。完成形、はい、はい、で、アシンメトリーを強調するのがもう多分これで限界なんですよね。ああ、この長さの中で表現するのがってことですね。そうですね。なので右と左が極力変わるように、極力変わるように、はい、そろそろ出てくる刈り上げのエリアが、お、いかがでしょうか。がっつり、がっつり、いつもよりさらに1センチ多く刈り上げておりますってやつですよね。1センチ、ごめん、2センチ近くいったな。2センチ近く、そう、ここの、いつもだったらこのあたりだったんですけど、さらに上まで行ってるんですよ、今回。だからね、ちょっと新鮮。どんな感じなんだろうっていうね、他の方から見たらね、後で動画見るの楽しみですもん。で、色合いもですよね、今回ね。そうですね、今回はアッシュですね、はい、ディープアッシュですね。ディープアッシュ、明るさ自体は前回、前々回の明るさ、はい、マット系、グリーン系をやった時の、はい、あの明るさと全く一緒なんですけども、色素の量をかなり多めに入れてます。やっぱりマスオさん抜けやすいっていうのがあるんで。そうなんですよ、僕髪質が抜けやすくて、その抜けやすい部分で色も明るくなってたので、はい、これぐらいしっかりと入れても、うん、大丈夫かなと、はい、ちなみに今回セットってこれどういうイメージなんですか？ちょっとさっきも出たんですけど、右と左を極端に、はい、変えるということで、そういうことでここちょっと外跳ねで、そう、そっち側を外跳ねにすることでよりアシンメトリーを強調するっていう。あー、納得。はいですね、はい、ということで今回はこういう風なアシメトリーの髪型にしていただきました。ありがとうございました。はい、ということでね、今回もまたねフランセ美容室さんでお任せで切っていただきました。本当にありがとうございました。次回はちなみにどんな髪型にしたいとか、そういうのはイメージあるんですか？実は
出尽くした感が出尽くした感がついに、まあ僕の髪型っていうか、あの長さね、大体僕このぐらいっていうね、あるからなかなか難しいですよね、正直毎回お願いしてるのが。そうですね、だからやっぱりまたちょっと短くなって、 そして冬に向けてまた髪の毛が曲がったりしちゃうのかな、曲がったりとかですかね。今度逆にすごく明るくなっちゃったりとか、明るくあるはあるけど、はい、ちょっとありきたりになりすぎるので、少しまた時間いただければ変えられればと思います。わ、はい、かりました、はい、いや難しいところお願いしちゃってありがとうございました。こちらこそありがとうございます。はい、動画概要欄にですね美容室の詳細ありますので、ぜひそちらから皆さんチェックしてみてください。よろしくお願いします。はい、ということで今回も最後までご視聴いただいてありがとうございました。以上、マスオ TV とフランス美容室武藤でした。バイバーイ。チャンネル登録、高評価、よかったらお願いします。他の動画もぜひチェックしてってね。